んにちは、ミニマリストミニアンタートイプードルのジャスミンです。本日は2023年楽天経済圏崩壊それとも大勝利ということについてお話ししていきたいと思います。2023年はいろんな経済圏がですね、誕生したり解約されたりまた盛り返したりとか、ちょっといろんなことが起こってるんですよね。そして現在ですね、結局楽天経済圏が一番いいよね、最強だよねみたいな風潮に戻ってきています。なので本日はですね、なんで楽天経済圏が結局一番いいのか最強なのかってところをお話ししていきたいと思います。でも楽天って今赤字続きなんでしょう。なんかホリエモンもディスってるし、会社潰れるんじゃないのっていう不安もあると思いますので、そちらもバッチリ解説していきますから、ぜひ最後まで見ていただければと思います。それでは早速本題いってみましょう。ではまず一つ目のポイントなんですけど、楽天モバイルがもうめちゃんこ安いっていうことですね。楽天モバイルは以前まではですね、楽天回線が届かないところでは au 回線が使えて月 5GB まで使えてたんですけど、それがなんと無制限になって楽天モバイル最強プランという形に生まれ変わりました。これによってですね、楽天が繋がらない時に au がちょっとしか使えないっていう問題がですね解消されて、楽天回線ってもう繋がらないとこないよねっていう風にはなりました。ただ自分が使ってる感じで言うとですね、都内で使ってるんですが、コンクリートの奥まった店内とか、あとは地下鉄の中とかはやっぱ通じないかなってところが多いです。でもそれ以外のなんか家とか会社とかそういったところでは私は大丈夫です。ただしやっぱそのコンクリートの奥まったところっていうのに該当する人が、自宅で該当しちゃう人はちょっと向いてないのかなと思いますが、家にね楽天モバイル持ってる友達連れてきてちょっと状況を見てですね、回線が通るんだったら変えるといいかなと思います。楽天モバイル他にもすごくいいところがあって、海外でもですね月 2GB まで無料でそのまま使えるんですよ。海外行った時って携帯が通じなくてすごいパニクるじゃないですか。空港で SIM を買いたいんだけど、その SIM がどこに行ってるかを調べるためのネットがないみたいなね、翻訳アプリもネットがないと使えないみたいな、 Wi-Fi もないみたいな、そういうパニックになりがちなんですけど、楽天モバイルの場合は月 2GB まで海外無料でそのまま使えますので、私最近海外旅行ね多いんですけど、楽天モバイルのおかげでかなり助かっています。また日本の通信キャリアじゃないと見れないサイトとかも見つかるんですけど、楽天モバイルだったらそういうのも見れたりすることもあって結構ですね使いやすいです。あと楽天モバイルで私がいいなと思ってるところが、私 iPhone ユーザーなんですけど、iPhone の本体買うとき楽天市場の楽天モバイルで買うと最安なんですよね。なので iPhone ユーザーの人は本当にね楽天モバイルおすすめです。ドコモとか Apple ショップとかそういうところで買うよりも楽天モバイルで買った方が全然あのポイント還元考えるとめちゃめちゃお安いですね。ここ数年ずっと新しい iPhone は楽天モバイルで買ってます。 Android の人にもおすすめなのが、 Android で節約したいからって言って結構古い端末使ってる友達が私の周りにいるんですけど、 Android 買い替えたいなみたいな、でも高いしみたいな話してるんですが、楽天だとですね Android の楽天ハンド 5G っていうのが通常 19,001円の端末なんですが、なんと1円で購入できるんですね。なので最近これ買ってる人めちゃめちゃ多いんですけど、 Android で機種変したいな、節約したいなって方はですね、こちらの楽天ハンド 5G がいいかなと思います。この 5G でそう思い出したんですけど、楽天モバイルの場合はですね通常のプランで 5G も対応なんですね。なので最近 5G 結構入るようになったかなと思うんですけど、 5G 入るとめちゃめちゃ早いですから、 5G 使えて月1000円から3000円ぐらいっていうのは非常に安いなっていう風に思っています。私はですね楽天アリミットが始まるよりももっと前、スーパー放題でしたっけ、忘れちゃったんですけど、だいぶ昔から楽天モバイル使ってますけど、やっぱ今の楽天モバイルって一番使いやすいなと思います。やっぱスピードが速いし、海外でも使えるし、 5G 入るし、 iPhone 安いし、 Android も安いみたいなのでかなりおすすめです。なので楽天経済圏で楽天モバイルね結構売り上げがみたいに言われてたと思うんですけど、利益が出てないのはちょっと申し訳ないなと思うんですけど、まあ、消費者としてはめちゃめちゃいいですよってことです。なので楽天モバイルはですね、家と会社や学校で楽天か au 回線が入ってるんだったら選んじゃえばいいかなと思います。というわけでここのポイントは、楽天モバイルが通信費もスマホも安いということです。では続いてですね、楽天市場で年間10万円分ぐらいのポイントがもらえるよって話をしたいと思います。私楽天市場はですねもうかれこれ何年使ってるのね、学生の頃からとか使ってるから、今36歳なんですけど20年近く使ってるわけですよね。今までもらった楽天ポイントがですねもう200万円分のポイントを超えました。だいたいですね毎年数十万円分のポイントっていうのをもらっています。そのやり方なんですけど、ほんと簡単で、まずですね先ほど話したように楽天モバイルが iPhone 最安なので、 iPhone ユーザーはですね楽天市場の楽天モバイルで iPhone を買い替えます。これによって、まあ、1回10万円ぐらいするものなので結構ポイントがもらえますよと。あとは楽天ふるさと納税ですね、会社員の人、経営者の人とかそういう収入がある人はですねふるさと納税で10万円近く納税すると思いますので、それでポイントがザクザクにもらえます。特に経営者の人とかで収入が多い人はもうふるさと納税は楽天でねやってポイントをまたもらってっていうので、ポイントロンダリングしてる形にはなってます。楽天ふるさと納税はサイトとしても非常に優秀で、まあ、世の中にあるふるさと納税サイトの中で返礼品の数は大
第2位となっておりまして、あとは楽天の特徴としてレビューが結構ねたくさんありますので、商品たくさんあったらどれにするかっていうのね迷っちゃうんですが、レビュー参考にして選ぶっていうので失敗しないっていうので非常におすすめです。で、あと買う時が決まっていますよ、楽天市場は。それ知ってますかね。3の倍数の月に楽天スーパーセールというのがあって、この時がですねいろいろ安くなってたりポイント還元高くなってるのでお得です。あとはそれと合わせて、もしくは毎月やってるお買い物マラソンですね。これでたくさんの店舗で買っていくとその分倍率が上がっていくので、毎月ちょっとずつ買うというよりはある程度月まとめてですね数をですね買った方がいいです。あとはその中でさらにですね5の倍数の日になるとポイントがさらにつきますので、楽天スーパーセールでお買い物マラソンやってる5の倍数の日に買うと、もしくは1日あとは18日市場の日もですねポイントがつきやすくなっておりますので、そういった5の倍数1日市場の日などを狙って買っていきます。これだけでも 10% ぐらいのポイント還元になるんですが、さらにですねスーパーポイントアッププログラムでですね 10% 程度のですねポイントがつきますから、合計でですね楽天で買い物していると 20% ぐらいのポイントバックがあります。そういうのを考えますと、スマホの買い替えとふるさと納税とか、あと日用品買ったりいろいろ買ったりで年間50万円ぐらいを買えばですね10万円分ぐらいのポイントが返ってくる計算になるので、結構現実味あってもらってるよって人多いかなと思います。私の視聴者さんでもですね楽天では毎月平均で見ると月1万円ぐらいのポイントもらってるよって方かなり多いですね。さっき言ったスーパーポイントアッププログラムの詳細も見ていきたいと思います。こちらの表を解説していきますね。スーパーポイントアッププログラムっていうのは楽天経済圏のユーザーで各サービスをですね使っていくとポイントが上がっていって楽天市場のお買い物倍率が上がりますよってものです。まずは基本の楽天市場ですね。これは楽天会員でポイントが1倍、 1% のポイントがつきます。ここからがプラスされていく範囲ですね。楽天市場はですね日本最大級の EC サイトっていう特徴があります。続いて楽天モバイル、先ほど話したようにモバイル結構おすすめでポイント還元も高くてプラス3倍つきますので非常にいいです。楽天モバイル最強プランいいですよと。あと楽天モバイルのキャリア決済ですね、これは Android でしか使えないんですけど、私はまあ使っていませんが 0.5%。 楽天光ですね、私こちら使っております。光回線でプラス 1%。 これに関してはですね家でそんなにパソコン使わないよっていう方は楽天モバイルのテザリングが無制限なのでそれで使ってください。家でリモートワークしてます、副業してますっていう方は楽天光にするのがいいと思います。楽天光結構早いので気に入っています。 Wi-Fi で360から 500Mbps ぐらい出ますので優先すれば 1GB ぐらい出るのかなっていう印象です。続いて楽天カードですね。楽天市場でお買い物するんだったら楽天カードを作りましょう。ノーマルカードでプラス 1%。 続いて楽天カードプレミアムにするとですね年間費1万1000円かかるんですがプラス3倍のポイントがついていいです。後で詳しく説明しますが楽天プレミアムはいろいろクレジットカード過去に使ったんですけど一番最強だなと思っております。続いて楽天銀行ですね。楽天銀行を作って楽天カードの支払いに当てるとプラス 1%。 楽天銀行はですね300万円まで金利100倍になって 0.1% になりますので非常に人気です。楽天銀行をですね給与口座にしておくとポイントがまたもらえるっていうのもありますから、楽天銀行をメインに使ってる人っていうのが結構多いのかなという印象です。私の周りもですねもう20代30代40代とかになってくると楽天銀行持ってない人いないんじゃないかなってぐらい普及してますね。続いて楽天証券です。ここがね SBI 証券としのぎを削っているところですが、投資信託を購入して毎月積み立て購入していると 0.5% のポイントがプラスでつきます。結局ね楽天証券一番使いやすいしポイントが楽天ポイントだから他と合算して消費しやすいっていうのでやっぱり楽天が一番使いやすいねっていうので今年はですね戻った人も多いかなという印象です。あとは楽天証券では米国株式の購入でプラス 0.5% もらえます。これ買って売ればもらえるんでやればいいんですけどちょっと手間なので私はやってません。あとは楽天ウォレットですね、仮想通貨かな、これも私はやっていません。プラス 0.5%。 あと楽天トラベルですね、これは私もたまにやってるんですが通常は使っていません。プラス 1% ですね。楽天トラベルこの最近ですねすごく人気出てきたなと思って、理由としてはですね全国旅行支援でですね楽天トラベル大人気になりましたと。セールと合わせてですねかなり安く旅行に行けた人も多いようです。なので今ですと安く旅行するなら楽天トラベルっていうポジションがねもう結構作れたのかなと思います。私もですね全国交流会で日本全国回った時とか楽天トラベル結構活用しました。やっぱ安いですね、他のサイトより安いです。あとは楽天市場で買い物するときは楽天のアプリで使うとプラス 0.5% になります。これはねもうみんな持ってるかなと思います。あとは楽天ブックスですね、紙の書籍やゲームソフトがプラス 0.5%。 最近だとねゲーム買ったりするのは楽天ブックスって人も多いんじゃないですかね。あとは楽天コボですね、電子書籍、これプラス 0.5% です。これはね難しいなと思うのが電子書籍 Kindle Unlimited の方がいいじゃないですか、いろいろ無料で読める本多いので、なのでそれがなければコボを選ぶかなっていう感じになるので普及度としてはいまいちなのかな。ただ楽天ポイントで買えるのでそんなにたくさん読むわけじゃない場合はですね、私もですね Kindle Unlimited をやるほどではないので基本は楽天コボで買ってます。あと楽天パシャですね、ポイ活でプラス 0.5%。 楽天ファッション、服飾系ファッションがですねプラス 0.5%。 楽天ビューティー、美容サロン券がプラス 0.5%。 この辺はね私は使っていないです、過去使ったことはあります。合計で SPU が最大で 16% になりますのでポイントバック 16% という形で100万円買ったら16万円入るというので多いですよね。私の場合は SPU の合計が標準で 10.5% になっております。
なのでいつ買い物しても 10.5% ポイントバックしてくるってところが魅力的ですね。でこれにプラスして先ほど話したよね、楽天スーパーセールのお買い物マラソンの5の倍数の時に買って合計で 20% ぐらいのポイント還元を受けてるよと。その結果20年近く楽天市場使ってきてもう200万円以上のですねポイントバックを受けることができています。というわけでここのポイントとしては楽天市場で年間10万円分のポイントが貯まるでしょうということでした。続いてその貯めたポイントの使い道どうするのって話をしたいと思います。これはですね楽天モバイル、楽天電気、楽天ガスがおすすめです。こちらのですね光熱費、通信費の支払いに充てることができまして、結局私光熱費、通信費ずっとタダになっております。固定費がねタダになると非常にですね生活楽になりますのでおすすめです。楽天ポイントをね楽天ペイに変えて全国のコンビニで使うってこともできるんですけど、なんかアイスとかお菓子とか無駄に買っちゃってもねしょうがないし健康にも悪いのでコンビニなるべく使わないようにしてますので、私としては光熱費、通信費に当てるのがおすすめです。というわけでここのポイントは光熱費、通信費は楽天経済圏のためならタダになるということでした。では続いてですね、楽天ペイ今熱いですよって話をさせてください。楽天ペイ&請求書払いについてです。皆さん何々ペイって何使ってますか？これ一番ですね導入数が多いのが楽天ペイなんですよ。でも普段ですね見かけるのはペイペイじゃないですか。理由としては飲食店でやっぱペイペイが多いのと割り勘の時にやりやすいっていうのがありますよね。でもペイペイって全然ポイント還元ないし、ペイペイジャンボとかやってても当たりとか言ってもめっちゃポイントバック少ないじゃないですか。一方楽天ペイはですねめちゃめちゃポイントもらえるっていうのでやっぱり人気です。楽天ペイでもらえるポイントの一覧このようになっております。楽天カードで楽天キャッシュをチャージしてやるとですね還元率が 1.5% になります。楽天キャッシュはですね他のポサカードなどでもチャージできますので、そういった場合は 1%。 ふるさと納税でなどで貯めた楽天ポイントをね使って支払いするとポイント支払いなのになぜか 1% ポイントがもらえると、ポイントがどんどん連携されていきますね。また楽天銀行の口座と連携して口座から支払いにしてデビットカード的に使うと 1%、 楽天カードと連携させてカード支払いすると 1% という形になっております。これ見るとですね楽天カードでキャッシュをチャージして払うのが 1.5% で一番お得に見えますね。あとはポイントの消費にいいかなと。プラスして今人気なのがチャージ払いその他のところで楽天ギフトカードっていうのがコンビニとかドンキとかで売ってるんですけど、これをですねファミペイで払ったりミニストップで購入したりとか、あとドンキのマジカで購入したりとかするとですねめっちゃポイントがそっちの方でつくっていうので、楽天ポイント以外のポイントがすごいつくっていうのがあってですね、これが熱いっていう風になっておりまして、楽天ペイが今すごく人気になっております。先日もですねこれ人気すぎて中止になっちゃったんですけど、ドンキのマジカで楽天ギフトカードを購入すると 20% バックがあるみたいなのでですね、ドンキのマジカでね大フィーバーを起こしまして、すぐですねこれが終了になってしまうという事件が発生しました。このような形でですね楽天ギフトカードっていうものが存在していて、それで楽天ペイにチャージができるってところでまた新しいそのポイント錬金術っていうのが生まれて非常に楽天ペイ人気です。あとはですね楽天ペイが人気な理由としては、楽天ペイのアプリの中に楽天のポイントカードが入ってるじゃないですか。結構楽天ポイントカードがいろんなところで使えますよね。特にドラッグストアで使えるので私もよく使うんですが、これと合わせるとさらにプラス 1% 分のポイントがもらえます。この絵を見てほしいんですが、まずお店で支払いするときに楽天ポイントカードが使えるとこだったら楽天ポイントカードの方を見せます。ここで例えば50ポイントゲットと、この時にですねポイントカードでそのままポイント支払いしますかって聞かれてもすごいしないでください。楽天ペイでまた改めてですねペイの方の画面を開いて支払いするとこれで 50% 合計で100ポイントもらえるみたいな、こういった仕組みになっております。ポイントカードの倍率は店舗によって違ったりするんですけど、大体 1% のところが結構多いですね。こういう風にしてるので最大ですね 2.5% のポイントがもらえるのでですね、ペイペイとか他のなんとかペイとかとはもう比べ物にならないぐらいねポイントもらえるっていうので楽天ペイが人気です。その使い先なんですが、コンビニで使ってる人がね多いかなと思います。私のね60の朝の父親もコンビニで楽天ペイ使っています。最近あと人気なのは請求書払いです。請求書払いで自動車税や固定資産税などの税金を楽天ペイで払えるようになりました。しかも期間限定ポイントが使えるんですね。ポイントがなければ先ほど言ったように楽天ギフトカード買ってきてチャージして払えばまたポイント還元も受けられますので非常にお得となっております。電気やガス料金、固定資産税、自動車税、住民税などの請求書にあるコードを読み取って支払いするタイプになりますね。というわけでこれからは請求書はですねもう楽天ペイ払い一色になっていくと思いますね。税金ってなるべく払いたくなくて払うときにすごくイライラするじゃないですか。その私たちが出した税金が何に使われてるのかって非常に不明瞭だし、税金たくさん払ってるのにまた税金増えるみたいなのが毎年起こってて嫌ですよね。それを還元してくれるのがこの楽天ポイントをゲットしたり楽天ポイントを消費できるというところですよね。これからは税金を支払うんだったらポイントを使ったりポイントをゲットするっていう時代になりました。というわけでここのポイントとしては楽天ペイはバーコード決済ではもう最強の立ち位置だということです。
ここでお知らせです。あなたの2023年の目標は何ですか？今年こそ1000万円貯めたい。そんなあなたのためにオートで月5万円貯まる魔法の節約術を出版いたしました。この本では5年で1000万円貯めるためのロードマップや52個もの節約術を掲載しています。さらに書籍を読まれた方向けの特典動画もご用意しています。特典動画の案内は書籍の中に書かれています。では続いて楽天プレミアムカードについてお話ししたいと思います。私はですね、この年会費1万2000円の楽天プレミアムカードはみんな作るべきだと思っております。その理由はですね、楽天市場でプラス2倍のポイントがついて、さらにですね、カー目でプラス1倍つくんですよ。なので楽天プレミアムの人は基本的にカー目で買い物することが多いです。そういった楽天市場での損益分岐点っていうのはですね、年間36万6666円という形になっております。なので先ほど話したようなふるさと納税とかスマホの買い替えとかをしたり日用品買っているとですね、結構達成できる人が多いかなと思うんですよ。これを達成できる金額感の人は楽天プレミアム作ってほしいです。で、楽天プレミアムって楽天市場以外では意味ないのっていう風になると、そんなことなくてですね、普段も街でのお買い物も 1% のポイント還元で結構高いんですよね。さらに街でのお買い物がプラス1倍で 2% になるっていうキャンペーンなんかも毎月のようにやってます。もうずっとやってます。これは楽天市場で2万円以上購入された時限定なんですけども、毎月のようにいつもやってるので、街でのお買い物も結構お得だっていうことですね。街でもお得だし楽天市場でもお得ってるんで、結構メインカードにしてる人が多いです。またですね、海外旅行をしてる人はもう楽天プレミアムカードは必ず作った方がいいです。理由としてはですね、年会費が4万円以上のですねプライオリティパスっていうのがあるんですが、これが無料でゲットできます。これによって世界中の空港ラウンジで食べ飲み放題だし、シャワーも浴びれるしっていう風になります。私もシンガポールやドバイに行った時にトランジットがあったんですけど、乗り継ぎがあったんですが、そういった乗り継ぎの時はですね、プライオリティパスが使えるラウンジに入ってワインを飲みながらその土地のご飯を食べたり、シャワー浴びてる人もいるし、あと充電ですね、充電できるっていうので非常にですね優雅に過ごせました。やっぱ空港の待ち合いのところって席も少ないし、みんな結構待たされてイライラしてるし、ムンムンとしてますよね。でもこのプライオリティパスがあればですね、一気に優雅な時間が過ごせますから、海外旅行が多い人は必ずですね楽天プレミアムにして、この4万円相当のプライオリティパスをゲットしていただきたいと思います。またですね、楽天プレミアムカードもう一つ海外旅行者向けにいい理由がありまして、海外旅行行くときって海外旅行保険に入ることもあるかなと思うんですが、この海外旅行保険ってですね、クレジットカードに結構ついてるんですが、だいたい利用付帯という形になっていて、それで飛行機を購入したりしない限り使えないっていうことが多いんです。でも海外旅行って結構人と行くから、誰かが代表してチケットをですね購入してくれることが結構あるじゃないですか。だから保険がですねなかなかねつきにくいっていう問題があるんですよね。でも楽天プレミアムだったら自動付帯で海外保険が適用されるんですね。海外旅行保険代がぐっと節約できます。私以前フィリピンに3ヶ月間留学してたんですけど、ほとんどの生徒がですね6万円程度の高額な海外保険に入っておりました。フィリピンね、発展途上国ですし、結構アクティビティが多くて山に行ったり海に行ったりするので怪我する恐れもありますから、そういったものに入りましょうっていう風にエージェントから言われるんですが、私は楽天プレミアム持ってるので、この自動付帯の保険が結構いいものですよっていうのをねエージェントの方に見せましたら、これがあればですね保険は必要ないですよ、楽天プレミアムある人は別途保険に入らなくていいですよっていう風に言われましたので、6万円ぐらいのですね保険が浮いたっていうのが非常に大きいなと思いました。さらにですねラウンジも使えておりますから、年会費1万1000円っていうのは楽天市場でお買い物してたらそれ以上もらえるし、プライオリティパスで4万円以上得してるし、海外旅行した時の保険代でも何万円も得してるしっていうので非常にお得です。ですので楽天市場で年間36万6666円以上買い物する人と、海外旅行が年に2回以上あるよ多いよっていう方はですね、ぜひ楽天プレミアムカードを作っていただければと思います。そしてメインカードとしてぜひご活用ください。というわけで、ここのポイントとしては楽天プレミアムカードをメインカードにすべしということでした。では続いてですね、楽天証券についてお話ししていきたいと思います。このチャンネル見てる人は投資が好きな人もね結構多いので、ここ気になるところですよね。証券会社選びではやっぱりポイント還元のところがね大事になってきますが、楽天証券は6月から改善されまして、プレカ積立でポイントが最大 1% もらえるという形になりました。ノーマルカードだと 0.5%、 ゴールドカードで 0.75%、 プレミアムカードで 1% です。よくねこの間のゴールドカードでいいですかって聞かれることあるんですけど、楽天市場でのポイントアップとかがないので年会費かかるだけちょっともったいないなと、この 0.75% 見合わない年会費だなっていうふうに思いますので、基本的には先ほど話したように楽天プレミアムカードにしてください。楽天証券は楽天キャッシュ積立もできて、そちらもですね月に 0.5% もらえますので、楽天プレミアムの方で5万円だから、まあ、500円と楽天キャッシュの方で250円で合わせて750円分のポイントがもらえるので非常にお得です。また楽天証券が人気の理由としては出口戦略がいいからってところも多いですね。理由としては楽天証券って非常に操作が簡単で、私も67歳の父親楽天証券使ってるんですけど、
けど、60代70代になっても迷わず使える操作が簡単ってところが非常に人気です。ので老後資金の形成のために投資してますよって人は、老後資金取り出す時に困らないようにっていうので楽天証券でやりたいですって人も結構多いです。また出口戦略として、こう出金将来的にはしていくわけですが、楽天証券の場合は楽天銀行の残高がそのままですね、楽天証券と連携されて、楽天証券で取り崩ししたものもそのまま楽天銀行に入りますので、もう何もしなくても勝手にですね現金ができるというので非常に簡単です。またインデックス投資の取り崩し設定もですね、定額だけではなくてほぼ楽天証券だけだったと思うんですけど、定率取り崩しもできるんですよね。なのでファイヤーを目指してますとか、将来ですね定額じゃなくて定率でよりリスクを回避して取り崩したいですという人に非常に人気です。また他にもおまけですけど、楽天証券の場合は人気のマネー本が無料で読めるっていうのと、 iSpeed のアプリ使うと日経新聞が無料で読めるといったメリットもございます。また楽天証券では7月19日までにクイズに正解して口座開設プラス条件達成で楽天ポイントが最大2000ポイントもらえるキャンペーンを実施中です。これから楽天証券にしようと思ってたっていう方には朗報ですので、ぜひこのキャンペーン中にですね新規で開設していただければと思います。このキャンペーンが適用になるのは新規口座の方限定になりますのでご注意ください。詳しくはこちらの QR コードか概要欄の URL から確認してみてください。というわけで楽天証券はですね、パソコンやスマホ操作に不安がある人、あとは楽天経済圏の人、ファイを目指している人や老後の資産形成で出口戦略を簡単にしたい人っていうのに非常に人気です。このポイントとしては、長く使うからこそ楽天証券が選ばれているということでした。ではですね、これまで楽天証券ってこれだけ魅力的なんだよって話をしましたが、他の経済圏との比較をしたいと思います。まずは SBI 経済圏、これがですね最近爆誕して非常に人気になりましたよね。ただ私も SBI 経済圏をやってみて分かったんですけど、対象店舗が少ないので結局使ってませんっていうのがあります。こちらに出してるのは対象店舗なんですけど、まあセブンイレブンとかローソンとかっていうコンビニがあるんですが、コンビニで支払いするときって結局急いでるから楽天ペイ使いがち、あとポイント使いたいからっていうところがあって、金額も少額なのであまりですねオリーブのカードを使わなくなっちゃいました。あとはドトールとかジョナサンとかガストとかで使えるから、ガストちょっと近くにあったから優先的に使ってたんですけど、このままだと太るなっていうことに気づきましてやめました。前はですね昼ご飯をガストにしてオリーブカードで決算してポイントたくさんもらうっていうのをやってて、確かにポイント増えたんですけど、私の脂肪も増えたしコレステロールも増えたっていうのでやめちゃいました。というところでですね、やっぱ楽天経済圏が楽天市場で使えるっていうのと比べてですね、 EC サイトがない SBI 経済圏はちょっとそこは弱いし、健康にいいお店もないから微妙かなっていうふうに思ってます。あとは au 経済圏ですね。私 au 経済圏がこう出始めた時結構ですね使ってて、ポンタポイントをめちゃめちゃですね貯めていたっていうのがあったんですが、結構何回も解約されてしまって、ふるさと納税のポイントとかも低くなったんで、ちょっとね最近人気が落ちていますね。最後に PayPay 経済圏なんですけど、これはですね最近 PayPay のカード連携が PayPay カードだけになるっていうことを発表されてですね、大炎上したっていう形になってます。まあ理由としてはやっぱ PayPay って基本でポイント還元ないし、 PayPay ジャンボも当たらないし、当たっても少し少ないしっていうところにペイペイカードの連携が限定になるっていうところで、日頃の不満が爆発して今大炎上って形になってます。結局ですねこの対応が延期になったっていうふうに発表されたんですけど、あくまでも延期なのでペイペイはねまだ炎上中っていう形です。というのを見てくると、楽天経済圏もこれまでですねモバイルの影響で結構いろいろポイント解約されて、楽天経済圏維持できないんじゃないかって話出てたんですけど、他の経済圏もめっちゃ解約されてて、どこもですねこの結局ポイントザクザク還元っていう経済圏スタイルが結構きついのかなっていうのは見えてきた今年ですね。というわけでここのポイントとしては、経済圏の維持はどこも大変なので一緒かなっていうところです。では最後にですね、楽天という会社自体は倒産しないのかって話をしたいと思います。楽天グループはですね去年1年間の決算が過去最大の3700億円余りの赤字に達したというふうになりまして、この赤字がなんと4年連続ということで、やっぱねモバイルやるべきじゃなかったんじゃないかとかねいろいろ言われて大変でした。その影響で去年2022年はですね、楽天証券の繰価積立の還元率が引き下げされたり、銀行の金利が引き下げされたり、 SPU が解約されてポイント貯めにくくなったり、市場の買い物で付与されるポイントが税込みじゃなくて税抜き価格になったりと、もう解約の嵐になって、楽天証券の人がですね大量に SBI 証券に流れ出たっていう風になりました。結局楽天でもお金ないんじゃないっていうところで、まあ最近もですね楽天証券にみずほホールディングスがですね800億円の出資をしたり、楽天グループのドル建て債で700億円を発行したりとか、楽天ハード子会社でも個人向け社債を発行したり、楽天モバイル債を2500億円発行したりとかっていうので、とにかくこの出資してもらったり自分たちで債券とか発行してお金調達したりとかっていうので資金調達めっちゃやってるんですよね。これ見るとやっぱお金ないのかなって感じちゃうところもあります。
ますよね。社債だけじゃなくて楽天銀行を上場させようとか楽天証券も上場させようなんていうので上場して株をですね売って資金調達しようっていう動きも見えています。これでお金ないのかな、やっぱいよいよやばいかなっていうのはあったんですが、さらにそこに加えてですね三木谷社長の不祥事問題っていうのもありまして、未成年の白人モデルの人と飲酒していたっていうのがねガーシーさんによって暴露されたりとかっていうので結構炎上していました。それ以外にも直近ですと楽天経済圏はオワコンも崩壊する、三木谷社長は解任だみたいなホリエモンがですね結構発信をめちゃめちゃしてるので、ネット上ではですね楽天オワコンムードっていうのが最近はですねありました。って言ってもですね結構これちょっと前までですかね、数ヶ月前まではありまして、最近はですね最初に話したように結構楽天経済圏盛り返してきたので結構こういう話題もですね収束しているモードではあります。あとホリエモンは自分のねモバイル事業の方を売りたいからちょっと楽天落としたいという意図も皆さん分かってるのかなってところがありますね。というわけでまあここの言いたいことはですね、楽天はモバイル事業の赤字とか還元率の解約、社長の不祥事、そしてお金が足りないから調達みたいなので会社として潰れるんじゃないかみたいな話がまあ出ていました。こういう時にやっぱり楽天が潰れるんだったら楽天経済圏ダメですよね、楽天証券ダメですよねみたいに聞かれるコメントめちゃめちゃ多いんですけど、これあんま関係ないかなっていうふうに思うんですよね。大事なのはですね、あなたは楽天の株主ではないということですね。株主だったらその株が紙切れになったら困るから心配した方がいいんですけど、私たちってサービス利用者ですよね。なので楽天が潰れようが潰れまいがどうでもいいっていうことを抑えてほしいです。例えばですね、楽天証券が潰れてしまっても株っていうのは分別管理しておりますので全然問題なく他の証券会社で運用続けられるんですね。また銀行っていうのはどこの銀行も1000万円まではですね銀行が潰れても保証されますので、楽天銀行に1000万円以上預けなければいいだけですね。これ他の銀行でもそうですよ。あとは楽天市場がなくなったらヤフショー使えばいいだけですね。あと楽天モバイルがなくなったらですねポポとか使えばいいですから、いくらでも私たち消費者って代替手段があるじゃないですか。だから楽天が潰れたら私たちの生活が潰れるなんてこと絶対ないので、私の資産は全て楽天の株に突っ込んでますっていう株主でない限りはですね余計な心配しないで大丈夫です。むしろ楽天がなくなるその日まで、もしくは経済圏が本当にもう解約されて使いがなくなる日までは楽天経済圏でそのポイントの恩恵を受けていくっていうのが賢い使い方です。というわけでここのポイントとしては、楽天が企業としてどうなろうがあなたには関係ないので恩恵に預かりましょうということでした。それではまとめです。本日は2023年楽天経済圏崩壊それとも勝利という話をさせていただきました。またその中で SBI 経済圏、AU 経済圏、PayPay 経済圏との比較もしてみました。ポイントを振り返っていきます。ポイント1つ目、楽天モバイルが通信費もスマホも安い。ポイント2つ目、楽天市場で年間10万円分のポイントが貯まる。ポイント3つ目、光熱費通信費は楽天経済圏ならタダにできる。ポイント4つ目、楽天ペイはバーコード決済では最強。ポイント5つ目、楽天プレミアムカードをメインカードにすべし。ポイント6つ目、長く使うからこその楽天証券。ポイント7個目、経済圏の維持はどこも大変なのでもう一緒と。ポイント8つ目、楽天が企業としてどうなろうとあなたには関係ないので恩恵に預かろうということでした。いかがでしたでしょうか。日々ね、私楽天って潰れるんですかとか、楽天経済圏で大丈夫ですかとかっていうコメントねもらったり、やっぱ楽天に戻ろうかなってねコメントもらったりするので、この話でねスッキリしていただけたらいいかなと思います。私もいろいろなね経済圏使ってみたことありますけども、どのポイントが貯まるかっていうので、楽天ポイントが貯まってくれると光熱費タダになったりとか通信費タダになったりとか、ふるさと納税もポイントで購入しちゃえばもう住民税タダにしてるようなもんですし、請求書払いも使えるしっていうので、やっぱね恩恵が大きいなっていうふうには思います。そういったサービスもなんかこうわけわかんなかったらもう使いこなせないんですが、まあ楽天の場合はそれでもわかりやすいってところも魅力の一つかなと思いますね。消費者としてはですね、各経済圏でしのぎを勝手に削ってね戦っていただいて、よりいいサービスになってくれれば嬉しいなっていうところです。最後にお知らせです。私は普段NISAを活用したインデックス投資をお勧めしています。あなたにお勧めの証券会社はこちら。まずは投資資金が多くて全米インデックスファンドに投資したいよって方は SBI 証券がおすすめです。最近はオリーブというクレジットカードを作ればそちらでもポイントがもらえるので非常に人気です。続いてこれから初めて投資を始めようと思われている方や楽天市場を普段使っている方、パソコンの難しい操作が苦手な方は楽天証券がおすすめです。6月からは改善されて楽天プレミアムカードで最大1% のポイント還元が受けられます。なので楽天に戻ってくるユーザーさんが今すごく急増してるんですよ。私も新NISAは楽天で実施します。また現在楽天証券で口座開設をして条件を満たすと最大で2000円分のポイントがもらえるキャンペーンを実施中です。そちらは概要欄でチェックしてみてください。 SBI 証券の開設方法や楽天証券の開設方法については概要欄に記載しておりますので、そちらからチェックしてみてください。また以前に挙げた月5万円稼げるポイ活の動画が人気です。モッピーやハピタスを利用したポイ
イ活で最高100万円程度稼ぐこともできます。概要欄の URL から始めると数千円ポイントが上乗せでもらえますので、ぜひこちらもチェックしてください。またどうしてそんなに弓には知識が豊富なのってよく聞かれるんですが、理由は月に10冊程度ビジネス本を読んでるからです。でも以前は私は読書が苦手で年に1冊も読めなかったんですよね。そこでおすすめなのが Amazon のオーディブルです。声優さんの声で分かりやすく耳読できるので、読書が苦手な方でも月10冊程度耳読できます。最初の30日は無料で、それ以降も月1500円なので10冊も読めるんだったらかなりお得ですよね。こちらの QR コードか概要欄の URL からぜひ始めてみてください。最後にこの動画がいいなと思われた方はぜひいいねとチャンネル登録、ベルマークをオンにしていただけると嬉しいです。それではバイバーイ。降りてていいよ。じゃあもっとご飯食べる？ご飯あげようかね。ご飯食べてて。このように楽天プレミアカード持ってる、楽天プレミアカード。